こんにちは。臨死体験で別のパラレルワールドを見てきた白石泰三です。道開きのナビゲーターのびきかおりです。このチャンネルではあなたが最高の未来にパラレルシフトする情報をお伝えしています。さあ、今日のお話は、僕らこの間ですね、沖縄県の久高島というところに行ってきました。はい、久高島とは神々の島と呼ばれるほどの聖地です。琉球開闢の祖とね、言われる奄美紀夫が降り立った場所としてね、沖縄最高峰の聖地なんですけれども。はい、私たちが今回、沖縄に行った理由っていうのは別の用事だったんですけども、その用事があったから、じゃあ久高島行っとくという感じでね、後から付け足したスケジュールで久高島に渡ったわけなんですよね。ところが、この久高島に渡った日がすごい日だったんですよ。その日は何かと言いますと、年に一度の浜売りの日。ちょっと聞き慣れない言葉かもしれないんですけど、漢字で書くと、砂浜の浜に、下、下るくの。だる、くだるという字ですね。そして、ひらがなのりで、浜売り。沖縄では、カタカナでね、浜売り、ね、言うそうなんですけども、その浜売りの日、旧暦の3月3日のひな祭りの日だったんですよね。まさにその日に私たちはピンポイントで、久高島に行くことができたんです。もう、呼ばれてるとしか思えない。そうだね。全然関係ないね。仕事の、お泊まりでね。沖縄の方行ったんですけれどね。聖地というのは知ってたけども、詳しいことは知らなくてね。旧暦のひな祭りの日にね、たまたま当たってしまった。しかもそのひな祭りの日だって気づいたのが、フェリーに乗る30分ぐらい前なんそうですだよね。ね。カフェに行って、お手洗いをお借りして、そのお手洗いに農協のカレンダーがあったんですよ。で、今日は、4月11日なんですけども、なんか浜織って書いてあって、これなんだろうねっていうので、すぐネット検索したら、それがひな祭りのことだっていうことが分かって、じゃあその日何か特別なことをするのかなっていうので、さらに調べていったところ、久高島ではその日、女の子、女性は、海に行って身を清める、汚れを払う日というのが分かったんです。なので、汚れまみれの私は、まずフェリーから降りて、久高島に着いて、最初にやったこと、ビーチに直行です。お宿の方もちょうど私たちが荷物を一旦預けに行った時に出かけられるところ直前だったんですよ。で、チェックインの時間まで私たちも海に行くのでって、そのね、おおっかしみゃってさんたがおっね。しゃっていたので、女性だったので、地元の人もやっぱり浜売りやるんだなと。ね。そうだね。でした。久高島は泳げる場所っていうのが一箇所しかないらしくて、名義浜名とい義う、浜。というと覚えてくころだでさい。ね。名義浜でしか泳げません。もちろん島なので、その他にもたくさんね、ビーチはあるんですけども、聖地ですので泳ぐことができません。名義浜だけ唯一泳ぐことが許された場所なんですね。そこがたまたまフェリーの乗り場の近くだったのでね、歩いてそこまでトコトコと出かけてね、来ましたね。行きました。チェックインまで時間あったから、他にすることないからね。そうなんじでゃあ、す。そう。じゃあ、汚れ払おうかっていうのでね。宿に入る前に汚れを払っまず、て、汚れを払って来ましたきね。ました。いや、本当に、久高島っていうのはさ、ほら、
生まれ変わりの島だったりとか、人生をリセットする場所とか、そういったまあ話もあるらしくって、まあ一回汚れを払って、そして人生リセットするためにね、やったのかもしれないですね。本当にまさにその日だったんですよね。しかも、新月明けああ、そっすぐか、だっそたんっだよか。ね。なので、すごい特別な日に私たちは久高島に行くことができたんですね。ね、すごいね。で、しかもさ、そのフェリーから降りて、まず最初にね、そこに向かったんですけども、まあ、服着てるじゃない？当たり前だけど。で、手足をつけるだけでも、どうも汚れが払われる。みたいなんですけど、せっかく来たんだからさ、しかもせっかくその浜売りの日に私たちは来てるわけだから、全身つけたくない？っていうことになりまして、チェックインしてから着替えて、水着のまんもうま、一回、も名義う一浜に行っ回て行っね。て、今度はもう心置きなく、ザバーン！ね。頭までね、使頭っまで使いまて、した。使ってやりま完した全よ。に清めてやりましたよ。清めましたよ。本当に清まってんのかって。でもそうやって完全に清めてから、その宿のね、おかみさんって言ったらいいのかな、宿の方が、これはひな祭りに食べるものなんですって言って、ものすごいこう紫色した、あ、写真あるわ。あ、そうです写真、ね。はい、こちら。このギットギトの紫。これはおそらく紅芋ですかね。おそらくね。この甘いお餅ですけども。なんか、ういろうのようなあ、ちょっとそう味だがね。ね。すごく美味しい。美味しかった。甘み、甘さも控えめで。ね、こういうものいただきまして。で、汚れを払って、その宿にチェックインをして、そして、いろんな聖地をね、こう、回ることができたんですよね。ゆっくりね、ゆっくり。近づかんで。すごく良かったよね。だからね、この聖地巡りをする前にね、ちゃんと汚れをあ、払っ確てかにね。清められてね。だから本当になんか行くべくして行く、もう日が決まってたのかなっていうそう感だじだったね。ね。何にも知らなかったけども、でもちゃんとうまいこと運ばれてるなって。ね、すごいね、365分の1の確率ですよ、この浜売りの日に当たるなんてね。本当に驚いた。ね。なんてラッキーだったんだろうってね、これをね。歓迎されてるんだなって、嬉しかったね。ですね。実際行ってみて僕らはね、意識がまた大きく変わったわけですよ。これから自分たちが進みたい未来に必要な意識の変革がね、起きたと自分では思っておりますね。で、実際そうだよね。もう、島に行く前の私とは、違うと思う。いや、僕も全然違う。何がどう違うって言われても分かんないけど、この感覚がね、もう違うんですよ。もう少しね、この言語化するまでには時間がかかりそうなので、皆さんには待ってていただきたいなと思います。とりあえず、その、行ったその、ほやほや感、このエネルそうギーをだね、ね。届けたくってね、こうやって動画を撮ってますだからね。ちょっと拙い言語力と、まあ、この語彙力とね、まずはまあこのテンションでちょっとお伝えしたいというのでね。で、自分たちの意識の変化というのは、これからの活動をしていく中で、あ、そうだ、ここが変わったんだとか、その都度その都度やっぱり自分の変化はね、気づきが起きていくなと。ただ、何かが変わってるのは間違いないっていうね。そうなんです。より、これからね、言語化できていくんじゃないかなと思いと思まいす。ます。このチャンネルでは、あなたが最高の未来にパラレルシフトする情報をお伝えしています。ぜひチャンネル登録、そして、いいね、コメントつけてもらえると嬉しいです。